何々どうって、だからあのご質問の方もおそらくそういう柔道とか剣道とか、まあ、なんか分かりませんが、そういうこともなさってるかもしれない。で、道って書くものは日本にしかないんですね。でね、中国に行ってね、その仏跡みたいなもの、仏教伝来のところみたいなものを歩いてて行って、一つは仏教の山があって、その隣にね、道教の山があったんです。で、向こうの人に言うと、仏教は日本に伝わったけれど、道教は、まあ今残ってるのは台湾だと。で、道教については台湾ですよという話になって、それで、あ、そうかと思って、確かに仏教は来たけど、道教ってあんまり聞かないなと、そのいうことを思ったんですが、行ってみて分かった。その道教の山に行ったら何にもないんですよ。自然だけなんです。で、途中の綺麗な、なんか池があって、そこを眺める東屋みたいなものがあってとか、なんかすごいいい綺麗な木があって、それをこうみんなが眺めてるとか、なんかそんなんで何にもない、ただも何もなく降りてきたんです。で、その時に気がついたことは、これ道教ってのは自然崇拝なんですね。その自然崇拝だってことが分かって、そうかってよく考えてみたら、日本の何々道っていう道はこれ道教なんだって分かったんですよ。そのだから茶道っていうけど茶道教なんですよ。で剣道とか柔道っていうのもあれはもともと術だったんですね。柔術が形が生まれて柔道になってる、剣術が形が生まれて剣道になってる。要はその形ってのは実は全部自然の形なんです。それが分かってきて、その道教は立派に日本に届いてるではないかと。そので、剣道で言えば、僕はそのだいぶ前の北辰一刀流っていうのの、なんか師範のすごい先生がいて、その人にお出会いして、それ行ってこいって言われたからしょうがないから行って出会ったんですけど、その人にその北辰一刀流って何ですかって言って聞いたら、北斗七星信仰ですって答えられたんです。剣道と違うのって言って、剣の話すると思ったら北斗七星信仰やって答えられたんですよ。で、もうそれ以上聞くわけにもいかないんですよ。何ですかっていうわけにもいかない。で、ずっと考えた時に、その道の文化っていうのは実は形を意味言ってるんだ。要は北斗七星っていうのは宇宙の一つの形なんですね。北斗七星の北斗星だけは動かない。地球から見た時に同じ場所に。でも周りの6つの星が動くことによって季節が分かる。で、北斗七星がじっとしていることによって進路を取ることができる。北半球でね。で、それに対して南十字星なんですけど、そういうのができる。要は宇宙には宇宙の形があるということを進行していく道。で、それはの華道っていう花の道があるんです。あれもその、まあ、森花とかいろんなものは別として、必ず流派はその竜の形を教えるんですね。太陽止めとか天地人とかって言って、その植物の形を教えるんです。こういうふうにいけなさいということを教える。あれはよく見てみたら、植物が大地から根を出してきた時に必ずあの基準で出てくるんです。一心二用で出てくるんですね。その形を人に教えてるんです。だから植物には植物の生きる形があるってことを学ぶんですね。宇宙には宇宙の形がある、植物には植物の形がある、で動物には動物の生きる形がある。僕が小さい頃に、ご飯食べて横になったら牛になるって言われた。牛にはならない。その牛にはならないんだが、その
ご飯を食べてすぐ横になってるのは牛の生きる形だよと言われてるわけですよ。で、人はその形ではないという意味なんですよね。確かに牛はそういう形ですよ。食べて4つの胃がこうなんか反芻してね、それで食べてたっぷり食べていっぱいになったら横になっとられる牛って。だからそういう牛がちゃんとしたお乳を出しとるわけでしょ。そのつながるってずっとやって絞られてるやつ、あんなもんは牛の生きる形と違う格好だ。だからそういうとこから出てくるお乳は絶対健康なものではないはずなんやね。そのすなわち全てにおいて生きる形があって、その形を学んでいくところから人間の自分の生き方を見つけていく、これなんだな。だから何々どうっていうのは形しか教えないんですよね。形しか、だから空手でもなんでも型がものすごく大事じゃないですか。でお茶でもそうなんです。お茶のお点前っていうのは形を教えてるだけなんですよ。形を教えてるだけで、その形を繰り返している中からなぜか自分の生き方が生まれてくるんですね。まあ、こういうで、これが面白いからみんな来てるわけです。来てるねんって言うたらおかしいけど、まあお茶のお稽古するやつね。まあで後のものを見な、で道の文化っていうのはそういうものがあるな。でその時に道の文化の形の中にいわゆる黄金比とか白銀比というものが形の中に全部現れてるんですよ。でそれはこの間言ったみたいに五重の塔とか三重の塔っていうやつは真上から見たら白銀比で、横から見たら黄金比になってる五角形の、そういう形で立ったら実はもう倒れない、その完全な設計になってるからという面白いことが起きてる。こんだけ地震とか災害の多いところで五重の塔と三重の塔だけは歴史上この1400年間の中で一番古いのは1400年前ですから言うんですけど、一度も倒れたことがない。その後のものはほとんど倒れてる。だから多分あれがいわゆる設計と言われるものだろう。でそれを道の文化っていうのは見つけたんでしょうね。ここから来てるっていう。だから自然の形なんかも全部あれは黄金比白銀比の中からあの形が生まれてるんだろうって僕は思って見てるんですけど、で近年顕微鏡っていうのの性能が良くなって人間の細胞が見えるようになったらしい。細胞の形って五重塔と同じ格好してるらしいよね。で細胞分